入会同期、泳げるようになりたい。あの、もし僕が溺れたらどうなりますか。私が助けます。高梨雄二と申します。よろしくお願いいたします。僕の水への恐怖心は切実なんですよ。高梨さん、水の中に入りましょう。え、いや、あ、手洗うの忘れた。高梨さん、自分のタイミングで入りますから。高梨、子供みたいなこと言わない。ブルースリーみたいな顔してる。水泳はすごいんです。素晴らしいんです。私は高梨さんにもあの喜びを感じてもらいたいんです。行き過ぎできました。先生すごい、すごいね。あ、じゃあさ、夏になったら海行こう。泳いでいて何か思い出した。怖いんです、思い出すのが。お父さん。ゆうちゃん、あんた悲しくなかった？悲しかったって決まってんだろ。じゃあ泣けばええやん。なあ、私と一緒に泣けって。一緒に絶望しいやん。泳ぐの諦めて、全部諦めて生きていくんですか？泳ぐのも怖い、思い出すのも怖い。僕は臆病で自分勝手な卑怯者だ。逃げるな。前にも後ろにも行けないなら上に進むしかないでしょう。生きなくちゃ、行かなくちゃ。水の中なら思いっきり泣けます。今度はちゃんと守りたいんやな。これは泳げない男と泳ぐことしかできない女の希望と再生の物語。大丈夫、私が必ず泳げるようにします。生きなくちゃ。はい、泳げません。もう僕は後ろ向きでは行きたくない。